画面左赤コーナー朝日道場から朝日太陽、画面右青コーナー相模大野クレスト西本成文、これがクラッシュ2戦目でセミファイナルです。さあアップセットなるか、対するはそうはさせないと朝日太陽です。あ、いきなり左の挨拶代わりのハイキックから入っていきました朝日。さあ石川さん、はい、なんとこの K-1 クラッシュバット2戦目で、いやそういうことが、ね、起こりうるのが今の K-1 クラッシュですし、それだけ の,、ね、あのインパクトを残したのが西本選手の、ね、前回の試合でしたからね。ですね、はい、いやこの試合は本当に楽しみにしてますよ。朝日さん選手が、ね、あの今まで僕が積み上げたものを、ね、たった1回の試合で奪いに来るなって言って、はい、まあ、その言葉上手くなりましたね朝日さん選手も。それは朝日さんにとっては面白くない意地があるでしょうね、はいはい、おっと左のジャブから一瞬西本の顔面が上がりました。さあ久保さん、はい、この立ち上がりいかがですか。そうですね、西本選手はもうステップのこの出入り、ステップからその出入りとかも山崎選手そっくりですね。おお、うん、すごいなんか似てるなと思いました。パンチで畳みかけるの朝日さん、それを前に出てくる西本、それに合わせてこのパンチを合わせてる朝日選手がうまいですよね。うん、このステップインに対してパンチをしっかりカカーンと合わせて、すごいうまいな、冷静ですよね。あの本当横山ね、一個前の横山選手との試合でもそうだったけど、あんだけのもうねラッシュを冷静にさばききって戦い切りましたね。うん、今のパンチに対して左に合わせるのも、いやすごいの目の良さですね。かぶせてますね。うん、お互い空手出身なんですが、まあ、ちょっと種類の違う空手です、ね。はい、そうですね、うん、本当に異空異種格闘技というかね、なんか異空間になってますね。はい、ゲストのマンダリアサヤさん、はい、またこれも先ほどの第7試合とは雰囲気が全く違う。そうですね、またもたくさんあるんですけど、うん、西本さんの京都出身、そうです、20歳でも地元も一緒で同い年なので、ちょっと応援したくなります。なるほど、個人的に。あ、いいですね、そういうところから入るのもいいですよ ね、 すね。ちなみに朝日さんも21歳です。お、本当、はい、本当ですね、同い年同士、はい、2人。まあ、ただ内川さん、はい、もう21歳同士と言っても驚かなくなったのが今のこのクラッシュの早い流れ、ね、10代っていうのはね、普通にいますからね、はい、何気にあの派手に見えないんですよ朝日選手の動きっても、はい、なんでかというと当たり前のようにポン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 ずっと動いてくるんだけど、普通じゃできない動きなんですよこれ。蹴った後にパンチが出て反対の足が出てとかっていうのって相当の、ね、練習の訓練ですよね。はい、まあ、朝日道場は、ね、厳しい、そして一種独特な、ね、はい、トレーニングをしていると、はい、僕毎日が合宿だと思ってるんで、まあ、彼らの、ね、練習を見た、実際に見たことだけではないですけど、いろいろ、記事とかで見る限りだとね、本当に毎日が、別に彼らが例えばタイに修行に行かなくてもその必要ないぐらい、もう毎日ねお父さんの館長のもとで修行しているので、まあ、その鍛錬の成果、はい、まあ、しっかりリング上で出してね、今このスーパーフェザー級の第一戦で戦っているという朝日太陽、はい、まあ、対する久保さん、はい、この西本は関西から出てきて、はい、今クレスト、今年の4月から、はいはい、まあ、練習する相手は今朝日太陽ですが、これお兄さんの弘隆さんが指示を出して、対するこちらは山崎秀明が、兄貴分の山崎が指示を出しているということで、これトレーニングするにはもう相手こと書かないですもんね。そうですよね、たくさんスパーリングパートナーというか練習相手いるので、はい、まあ、いろんな対策みたいな、でもこう朝日選手がそれに対してこう入ってくるのに合わせてるジャブですとか膝とか、それがすごい抜群のタイミング。さっきスローで見たんですけど、スローで見たらこんなにパンチして当たってたのかってぐらい、スローで見ないとわからないぐらいのね、あの激しい展開でしょこの試合は。第2ラウンドです。まずはその立ち上がり、右のセンター朝日さん、左のローキック、ジャブで前に出ようという西本をローキックで止めてまいります。蹴りにこう入るのにミドルとか蹴りを合わされると、もう入る側は入りづらくなるんですよね。すごいうまい、うまくとかなってますよね、選手が。そしてあのロー、あー、前蹴り顔面捉えた、伸びてくるぞ、かまいた
チだ。かかと落としも見せる。しかし構わずパンチで前に出ていこうという西本。出ました。悔しくじいたのすごいですね。うまい。これ久保さんということは朝日さんはカウンターがうまいんですよ。全部そうですね、入ってくるタイミングは全部掴んでる。しかもその種類がめちゃめちゃ豊富。何でも今前蹴りも出すじゃないですか、はい、かといってその 前足のこの出花くじくみたいな、まるで伝統派空手に対してはこういう戦い方をするっていう教科書が、ね、朝日さん空手の中にあるかのようなぐらいですよね。この伝統派空手ですね、この縦のリズムトントントンっていうところから一気に地面を蹴って入ってくるんですね、はいはい、そういう蹴り方ってキックボクシングの普通のリズムとはちょっと違うので面食らっちゃうんですよ。慣れるまで時間かかるんですよ。もう一つ、はい、でそれに対してこういうねコロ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 転ばすように、うん、できているこの朝日さ空手の奥深さ、ね、さっきの煽りで言ったけどボクシングもできるし総合格闘技とでも対応できるのが朝日さ空手なんだっていうのはね、うん、その完成形に近づいてきてるのごとくですね、はい、これ前蹴りで久保さんの西本が顔を横向かされますもんね。そうですよね、うん、こういうまあ、っすぐ正面に来るものに対してその直線的な攻撃するっていうのはジャブもそうですけどやっぱこうすごいこのやりにくいというか見えないんですよね、うん、前に来てる分交通事故のようにバーン。そしてああ効いた、ボディ効いた。どうだ、立てるか。悶絶だ、西本が悶絶。仁王立ちは朝日さん斬新を取った。なんとフルラウンド戦うと宣言した朝日さん2ラウンドで勝負を決めました。九州のかまいたちが東京文京区後楽園に現れた。切り裂きました。恐ろしいことになってきましたね、朝日さん対応。石川さん、はい、はい、本当にやりづらいんですよ。特にキックボクサーにとってこの異種格闘技である伝統派空手のリズムってそれを本当にいとも簡単にこう攻略して、はい、うん、冷静に倒しきってしまった。これ三日月ですか。そうですね、はい、やっぱこれもね、再三顔面前蹴りが当たってたからこそもう気をつける場所がもうどこにしたらいいのかわからないぐらいもう睨みつけられてしまった。なるほど、感じだったんでしょうね。いや久保さん、はい、いかがですか。いやすごいですね、直線的なものに対してやっぱ直線的にしっかりとかもう合わせてマイクですね。おっ、朝日さ道場の朝日さ太陽です。もう来月サイトルマッチあると思うんですけど次俺しかいないでしょう。今 K1 以外にも他団体盛り上がってると思うんですけど俺は K1 含めて他の団体含めても最強を証明します。この後のメイン幸喜選手あとパワーオブドリーム佐々木選手もっと熱い試合してくれると思うんで楽しんで帰ってください。ありがとうございました。最後はイベントのことまで考えたマイクで締めるというすがすがしいですね、うん、さあゲストのバンドリー朝日さんいかがでしたか。すいません、すごかったです本当に、ね、まあ、どっちが勝つかあの途中まで分かんなかったんですけど、うん、朝日選手の蹴りがやっぱりすごかったのかなと思って種類も多かったですしそれがこう上も下も入っててなんかそれが最後決着だったのかなって個人的には思ってます。最後は朝日太陽深まる秋に三日月蹴り一戦勝負を決めました。